理算数理工学の2回目の授業を始めていきます。数え上げの基礎の話をしておりますが、今日は全可式の立て方という話をしていきます。はい。で、今日の目標は全可式を立てられるようになるということです。皆さん、物理とかですね、化学とか、そういうところで、微分方程式を立てるとかってことは、よくやってるかもしれませんけども、いろんなところで全可式を立てるっていうことも重要になりますので、その全可式を立てるってことが今日の目標です。でですね、二つのトピックがありまして、一つは組み合わせ構造の数え上げです。で、もう一つはアルゴリズムの計算量です。でですね、重要なことはですね、このアルゴリズムの計算量を、算定するとかですね、測定するとか、解析するということは、基本的にこの数え上げなんだということです。だから、何かを数えることによって、計算量というのは見積もられるというか、解析されるので、まあそういう立場っていうのをしっかりと身につけてください。はい。それではですね、まずこの、組み合わせ構造の数え上げの話からするんですけれども、今日扱うのは、このグラフにおける独立集合の数え上げという、まあ一つのトピックになります。で、まあ、いろいろな組み合わせ構造の数え上げっていうのは考えられるんですけども、今日はまあこれに限って話をするということになります。で、まあ、そういうことなので、まずグラフというのはどういうものなのかということを、まあ、復習というかですね、ここら辺はちょっと人とか本によって、用語とか記法ですね、表記法が違ったりすることがあるので、まあ、そこら辺をまず導入して固定しようと思います。はい。でですね、まあ、向こうグラフ。といった何かというと、順序対のことです。V と E です。で、V と E というのは、この順序で区別されるということですね。まあ、それを順序対というふうに言っています。はい。で、V は何かというと、これ集合です。まあ、どんな集合でもいいです。まあ、今日扱うものは、これ、有限。今日は有限集合です。まあ、今日というか、この講義では大体有限集合。ですけども、まあ、無限集合を扱うこともあります。ただ、まあ、その時には、ちゃんとそういうふうなことだということを、明示したいと思います。はい。で、まあ、E の方は何かというと、V の要素数2の部分集合の集合です。だから、要素数2の、集合を作って、それを集めたものです。はい。で、まあ、下に例がありますね。例えば、この V として12345という集合。これは要素数5の集合ですけども、持ってきて、E というのは、この V の要素数2の集合です。例えば、12とか15とか34とか、そういうのは V の要素数2の部分集合であると。で、それの集合であるということですね。この波括弧を使って、この集合を表すんだったってことをこれ注意すると。これは集合を表す記号ですね。で、集合っていうのは、例えばこの1、2っていうのは、2、5にしようかな。2、5っていうのは、このまあ、イメージとしては、なんか箱があって、その中にこの中2と5という、こういうその要素が、この中入ってるっていうふうな、まあ、イメージを持ってほしいわけですね。そうすると、これは、まあ、その箱にどう入ってるかっていうのは区別なく、まあ、5、2と入っていても同じものだというふうにまあ扱うわけです。まあ、それはこの数学的な記号で言うと、まあ、この2、5、という順番で書いても、5、2という順番で書いて、その波括弧でですね、波括弧。波括弧で、こう囲んでも同じ集合を表すんだということです。ですね。集合では順序を問わないということが注意です。はい。ですね。でですね、まあ、このようにしましょう。集合を使って向こうグラフっていうのは定義されるんですけども、まあ、普通はこのようにあんま書かないで、図を使って書くことが多いです。書くことが多いです。で、こんな感じですね。これ先ほどのこのグラフ、V と E ですけども、まあ、こんな風に書くと。これ何かというと、まあ、頂点1、2、3、4、5とあったら、それがこの一つ一つこう、まあ、丸に対応している。まあ、丸じゃなくてもいいんですけども、こういうそのなんか区別できるものに対応すると。で、この1、2とか、この要素数2の部分集合ですね。E の要素ですね。これはですね、例えばこう1、2というのがあったら、それは1と2っていうものを結ぶ、なんか線、まあ、直線でなくてもいいんですけども、こういうふうになんか結ぶものというふうな形で、図示するということがよくあります。で、この場合はですね、1、2、3、4、5、6、7個そういうその、要素数2の部分集合がありますから、1、2、3、4、5、6、7個と。こういうふうにその線が引かれているということになって、まあ、このようにですね、向こうグラフを図示するということが多いです。はい。
まあ、こういう表し方を、ノードリンクダイアグラムとかって言うんですけども、まあ、その、まあ、言葉はどうでもいいです。はい。で、それでですね、まあ、こういうふうに表すこともあるんで、まあ、今後そういうふうな、表し方をしていくんですけれども、まあ、一応用語をいろいろと言っていきます。この向こうグラフ、この V と E のこの順序対だっていうふうに言ったんですけども、まあ、それをまとめてグラフのことを G と。いうふうに書く。だから、この G イコール VE とか言ったら何かというと、向こうグラフ G なんだけども、その中身はこの V と E の、順序対なんだよというような意味合いで書きます。で、この時にですね、この V のこと、これ書きますね。V のことを G の頂点集合と言って、E のことを E の編集合と、E のことを G の編集合と呼ぶということがあります。で、その要素ですね。V の要素の方は G の頂点と呼んで、E の要素の方は G の辺と呼ぶということがよくあります。はい。でですね、変 UV ですね。だからこの E の要素ですね。UV があったときに、この U と V のことをその端点と呼びます。例えば、今、先ほどあったような、この1、2っていうこの辺があるわけですけども、このグラフには。1、2という辺があったら、この1という頂点と2という頂点は、この1、2という辺の端点です。ですね。はい。ここでは2、3を使って書いてますけども。2、3については、2、3という辺に対して2と3がその辺の端点であるというふうに言います。で、頂点が辺の端点、頂点 V が辺 E の端点であるとき、V は E に接続すると言います。だから、頂点には辺2、3に接続する。頂点には辺2、3に接続するですね。はい。で、頂点 U と V が辺をなすとき、U と V が隣接するという。辺をなすってのはどういうことかっていうと、つまり、これはですね、UV が、というこの集合が E の要素であるということです。それをその辺をなすという時というふうにまあ言ってるということですね。で、その時に U と V は隣接するというふうに言います。例えば、2と3は頂点、これ隣接すると。なんでかというと、2、3というのがこう辺をなしているからです。で、この用語についてちょっと注意があるんですけども、この接続するという言葉と隣接するという言葉は明確に区別されます。接続するという、関係、だからまあ接続関係ということにしますけども、これは頂点と辺の関係です。辺の間。頂点と辺の間の関係が接続関係です。で、一方で、隣接関係っていうのは、隣接関係。隣接関係っていうのは、頂点と頂点の間の関係です。頂点と頂点の間の関係です。ので、例えば、なんか頂点と辺が隣接するとかですね、そういうふうには言わないわけです。し、頂点と頂点が接続するとかっていうふうに言わないということになりますので、それは注意をしてください。で、これはその、用語を正しく使うという意味では、まあ、重要なポイントになるので、まあ、細かいことだと思われるかもしれませんけども、ガイダンスの時にも言ったようにですね、正しく用語を使うってことは非常に重要なので、これは気をつけるようにしてください。はい。で、これが、グラフの用語です。でですね、先ほどこの助詞をするっていうふうに、まあ、言ったんですけども、この助詞っていうのは、この集合としてですね、定義されたグラフを、わかりやすいように、理解しやすいように、書いているだけなので、まあ、どのように図示しようが、その本質的には変わらないわけです。今、ここに、その V と E っていう、まあ、別のグラフの例を出しているんですけども、それに対して、この3つの、図示の仕方っていうのを、表して、書いてます。で、これは、どれもこの上に書いてある V と E から作られるグラフ、同じグラフの図示の仕方です。で、これは、同じグラフの助詞なので、本質的には変わらないと。本質的にはっていうのは、この同じグラフの助詞であるという意味では変わらない。ただですね、まあ、この助詞の仕方によって、皆さんがですね、このグラフに対して受ける印象っていうのは、まあ、変わるかもしれないわけですね。まあ、そういう意味でですね、まあ、グラフの書き方っていうのは重要である場合もあるかもしれませんけども、基本的には同じ、なんて言えばいいのか、同じグラフに対して、違うこの助詞の仕方をしても、その本質というのはこの集合の方にあるんだと。グラフというのは集合で定義されているんだってことは、決めてみるというか、まあそういうものだと思ってください。グラフは集合として定義されているということです。集合を使って定義されているということです。はい。
それでですね、一応、今、無効グラフっていうのを定義したんですけども、有効グラフっていうのもあります。これは今後出てくる可能性があるんですけども、有効グラフ、無効グラフの場合には、辺というのはこういうふうに、なんだろうな、向きがないんですけども、有効グラフっていうのは、辺にですね、こう、矢印、こう、向きがあるようなものを指します。で、まあ、こういうのも今後出てくる可能性がありますけども、まあ、それはその時にまた、紹介します。こういうものですよ、と。でですね、まあ、頂点とか、辺にはですね、まあ、別名があって、例えばこの有効グラフの場合、この矢印のことは個と呼ぶことが多いです。まあ、個と呼ぶんだけど、ことも多いんだけども、まあ、それでもですね、これを辺ということもありますし、まあ、区別するために、なんか有効辺とかですね、無効辺というふうに呼ぶこともあったりします。それでですね、まあ、よく電気回路では多いんですけども、この辺のことを枝とですね、呼ぶこともあったりします。まあ、他には、アークとかエッジとかって呼ぶこともありますし、頂点の方は、まあ、有効グラフの場合は無効グラフの方も、大体同じように呼ぶんですけども、まあ、接点、ノードとか点とかですね、って形で呼ぶこともありますということなので、まあ、それはですね、同じものを違う用語で呼んでいるというふうに思っていただければ良いと思うので、まあ、そこら辺はあんまり、まあ、気にしないというか、どれを使っていただいてもいいですけども、なんだろうな、一つの文章とかですね、一つの本とか、一つの論文の中には、では同じ用語を使っていくっていうふうに、まあ、統一するのがいいかなというふうには思います。はい。で、私自身はこの頂点と辺という言葉を、用語を使っていくということになります。はい。それでですね、今日その、メインの対象となる独立集合というのがあるんですけども、それは何なのかということを説明します。無効グラフがあったときに、独立集合というのは何なのかというと、これ定義ですね。ちょっとこれ定義と書いてませんけど、これ定義です。定義です。で、何なのかというと、その G の独立集合で、ですね、そのグラフの独立集合とは何なのかということになりますけど、それは、まず、頂点部分集合です。だから、頂点をいくつか集めてきて、集合を作ります。で、それを今、I としましょうと。で、どういう、性質を満たしている必要があるかというと、任意の異なる二頂点ですね。その I に入っている任意の異なる二頂点 UV に対して、U と V は辺でありませんと。UV は隣接していませんというのが、定義です。これ独立集合です。で、これ下の例です。これ下、向こうグラフの例ですね。今なんかこの中には1、2とかってこう番号書いてませんけども、まあ頂点だと思ってください。はい。で、それで、今ですね、この3つの頂点に、まあ、色がついてあ、つけてあって、まあ、これが今、独立集合だよってことを言いたいわけです。で、それ、まあ、定義確認するんですけども、例えばですね、この2つの頂点に選んできたら、その間に辺がない。ですね。で、それはどの2つを取ってきても成り立つというわけです。いいですか？こんな感じになってるわけです。だから、まあ、ちょっと番号をつけてみると、まあ、1、2、3、4、5、6、7と。いうふうに書くと、今その集合としては146は、まあ、このグラフ G とすると G の独立集合であるというふうになります。はい。で、じゃあ、例えばじゃあ独立集合じゃないものの例を例えば挙げようとすると、例えばですね、3、5、7、こんな感じですね。そうすると、この5と7の間、これは辺がありますから、どこか一つ、のところにでも辺があると、それは独立集合ではありません。だから、これ3、5、7は独立集合ではないと。G の、独立集合ではない。はい。ということですね。まあ、ちょっと中があって、まあ、中を言っとくと、独立集合のことを安定集合ということもあります。が、まあ、この講義では独立集合という言葉を使ってきます。はい。ですね。で、これが対象です。今日考えていたものです。よろしいでしょうか。独立集合ですね。で、例えば、ちょっと今、こんなに書き込んでしまって見にくくなってますけども、このグラフ見るとですね、たくさん独立集合があります。で、一応、私の計算というか、見立てが正しければ、このグラフにはですね、22個独立集合があります。これはその独立集合、色でなくて、さっきの独立集合は、どれかというと、どれでしょうね。これですかね。これですかね。ここですか。ちょっと戻っていいですか。すいません。そうですね。これですね。これが先ほどの独立集合ですね。他にもたくさん独立集合がある。例えばですね、
まあ、これとかそうですね。独立集合。この黄色二つ、こことここ選んで、独立集合ですね。で、左上、これはですね、何も選んでないっていう、集合を表していて、つまりこれはですね、空集合を表しているんですけども、空集合も独立集合です。先ほどもですね、その任意の、異なる二つの、要素が変ではないっていう条件を満たしてますから、空集合も独立集合です。で、例えばですね、その隣にあるのは、これ1頂点しか選んでないもの。これも独立集合です。その任意の異なる2頂点が辺で結ばれてないっていう、条件を満たしてますから、1頂点だけからなる集合っていうのも、これも独立集合です。ってことにまず注意してください。はい。って感じで、まあ、22個あるかなと。1、2、3、4、5、6、1、2、3、3、6、18、19、22、22ですね。はい。ってことで、22個ですね。で、これをですね、こういうその数え上げをしたい。グラフが与えられて、グラフの中に何個独立集合があるでしょうってことを知りたいってことを考えていきます。実際それをやりたいことですね。与えられた向こうグラフにおいて、独立集合の数を計算したい。数ってのはその総数です。すべて。あ、この場合、こう22っていうこういう値ですね。これを計算したいって、そういうことを考えます。でですね、これはですね、まあなんでやりたいのかってことを思うかもしれませんけども、これは実はですね、いろんなところで出てきて、特にですね、もう統計力学がですね、で出てきます。で、そのグラフにおける何かを数えるっていうのはですね、よくその物理で出てきます。物理学、特にその統計力学ですね。それは古典統計力学でも、量子統計力学でも出てくるんですけども、この場合ですね、特にその独立集合の数え上げっていうのは、このハードコア公式体模型って呼ばれるものが出てきます。模型っていうのはですね、まあ、英語で言うとこれモデルです。モデルです。だから、なんて言うんだろうな、なんか物理的な現象をですね、簡単なそのモデル、模型を使って、近似して解析したいってことを、まあ、よく行うんですけども、そのような、まあ、近似的な、状況を、表す一つの、ものとして、このハードコア公式体模型っていうのがあります。で、どういうものかっていうと、まあ、考えてるそのシステムですね、その状況を表す、一塊のシステム、K のことを、この向こうグラフを使ってですね、モデル化するんですね。で、まあ、よくあるのは、まあ、こういうような、格子状の、状況です。格子状の状況です。で、気体がですね、気体の分子、気体の分子は、この格子のですね、一つの、マスになんかこう、入ってるというような形のことを、思うわけです。で、例えば、時間が進むとですね、この格子に沿って、の、上下左右に沿って、なんかこの、分子は、こう動くと。いうようなことに、まあ、なるということなんですね。ただし、このハードコア格子、あ、まずは順番に言わなくて。で、このあの、この格子のこの場所にですね、なんだっけ、この分子があるかどうかってことを、この0と1で表します。0、1で表します。で、1の時にはある。0の時にはないっていうふうに、まあ、思うわけです。で、今ですね、まあ、左の方がこの格子があるわけですけども、これをですね、まあ、例えばこの右のような、まあ、グラフで表すということになります。何かというと、一つのマス目がこの頂点に対応していて、隣接しているマス目がこの隣接している頂点に対応すると。まあ、こういう形になっているわけです。で、このハードコア公式体模型においては、どういうことをですね、要求しているのかというと、実はですね、この、気体の大きさっていうの、気体分子の大きさっていうのは、このマス目よりもちょっと大きいってことを、想定してます。仮定してます。で、そうするとですね、二つのこの気体分子が、隣り合うこのマスに、いられない。重なってしまっているので、いられないということが、まあ、仮定されるというか要求されます。これはですね、このグラフの方で言うと、その対応するですね、場所に、この今、丸を書いたんですけれども、まあ、そのような形で、隣接する2つの、頂点のところに、この1という、状態を持つ、ことがないということになるわけです。つまりですね、この1という状態を持つような、この頂点だけをですね、こういうふうに取り出してくる。それはその元の状況で言うと、この体分子がいる、マスだけを取り出してくると、それはこのグラフにおいて独立集合になっているとい
ということに対応するわけです。これ、ここに書いてあるんです。で、そうすると、独立集合の総数っていうのが分かると、何が分かるかっていうと、この経緯において許されている状態の総数っていうのが分かることになります。許されている状態の総数っていうのが分かります。で、これが分かると何がいいかっていうと、この経緯においてですね、どのような状態を取り得るかっていう、その、場合の数が分かるわけです。総数が分かるわけです。で、実はですね、そういうものの総数のことをですね、こういう、統計力学では、分配関数と言ったりしています。まあ、数そのものが分配関数では実はないんですけども、まあ、その数と関連している量が、この分配関数っていうものになっていて、この分配関数の計算自体に、この状態の総数と、さらに独立集合の総数っていうのが、まあ、使われるってことになります。で、まあ、そういうことが分かるとですね、この K の状態とかそういうものが分かるようになったり、まあ、その K の振る舞いをシミュレーションするときに使えるということになるわけです。で、そういう意味でですね、こういうものをちゃんと計算するっていうのは重要な問題で、この統計力学ではよく考えられていると。で、まあ、そういうものを実際どうやってやるのかってことを今からご紹介していこうというふうに思うということになります。はい。だからまあ、そういう意味でこういうその離散数学を使うんだということになりますね。この講義の目的は、離散数学を使うってことだったってことをまず思い出してほしいわけですね。はい。で、それでじゃあこれやっていきましょうということになります。で、そうするとですね、まあ、いきなりちょっとこういうその公式を考えると難しいので、この一段だけの場合、一行だけの場合を考えましょう。そういうのをですね、グラフの言葉では道というふうに呼びます。この一段だけ、一段だけ、こんな感じですね。で、ここに現れているこの頂点の数を、この素因数として、この P なんとか、P、この場合 P5 ですね。P5 とか P4 とかっていうふうにこういうグラフのことを表すことにします。で、これが道と呼ばれる向こうグラフです。道です。道です。一般的にこの N 個頂点があったら、これは PN と呼ばれるものになります。で、これの独立集合の総数を計算してみましょうってことをやります。でですね、こういうことをやるときにはですね、まあこれ N っていうのは、まあこれ N はこれまあ1以上なわけですけども、まずですね、N が小さい場合に、自分の手でやってみるっていうのは重要です。重要です。こんな感じですね。で、そうすると、まあ、雰囲気分かってくる。もう、分かるかどうか、別に分かると思いますので、こうやってみると。で、そうすると、まあ、こんな感じになると。まあ、N っていうのがあって、独立集合総数って書いてあるのは、これは PN のですね。PN の独立集合の総数です。で、そうすると、例えばですね、頂点数1の場合、これ P1 の場合ですけども、これ P1 の場合、P1 の場合ですけども、まあ、その場合、これ2つあると。先ほど言った通り、その空集合も、独立集合です。ね。だから、N1 の場合、独立集合の総数2と。こんな感じですね。で、N5 の場合、これ頑張ってますね。N5 の場合、これ13と。こんな感じになると。で、まあ、これ2、3、5、8、13。で、そうすると、なんかこんな感じでですね、数列が現れるわけです。数列が現れるわけです。で、前回言ったんですけども、なんか数列っていうのを見たらですね、なんかそれは何かを数えてるんだというふうに思うということですね。自然数列は何かを数えてる。この場合ですね、この中2、3、5、18、13、点点点とこう続く、この数列っていうのは、この道というグラフの独立集合の総数を数えているという数列になるわけですね。で、そうするとですね、今これ点点点と言ったんですけども、点点点ではですね、曖昧だっていうのが前回言いましたね。なので、これちゃんとですね、この後どういうふうに続いていくのかってことの法則を導きたいわけです。で、その法則を導くっていうのが、今から言うその全化式を立てるということにつながってきます。いいでしょうか。で、それをやっていきたいということになります。ですかね。ではですね、まあ、全化式、この PN が、どういうふうに表されるのかということを、まあ、書きたいんですけども、それを見る前にですね、この P5 のですね、場合、この場合、これ今15、13個あるので、これじっくり見ていきましょう。今これ13個取り出してきました。で、P5 の部分ですね。で、独立集合を考えるとですね、今ちょっとこれ並び替えて、こんな感じで書いている、どんな感じで書いているかというと、上の方はですね、この左端のこの頂点、これを選んでない、独立集合に入れていない、独立集合の要素として含めていないものを書いています。で、一方ですね、下の方は、この下の方は、この左側のですね、一番左の頂点、これを独立集合の頂点として含むものを全部書いています。ですかね。って感じにしています。で、この2つの場合に分けましょう。
分けて考えましょう。で、実はこういうふうに分けるといいことがわかると。なぜかと。で、考えましょう。で、まずですね、じゃあこの上の方を見ましょう。上の方。この左側の一番左、これを要素として含まないものを見てみると、これはですね、この要素としてこれ含まないので、何が言えるかっていうと、まあ、これをですね、このグラフからこの取り除いてみます。取り除いてみる。で、取り除いてみると、これ何が残るかっていうと、ここには4頂点、頂点数4の道が残ります。はい。いいですかね。で、何かというと、この頂点数4の道の独立集合を今これ全部作ってみました。書いてみました。で、これに、選ばなかったですね。この右、左側の頂点っていうのをこう、こうやって付け加えて、戻してあげると、左の状況ができるという形になるわけです。つまり何を言ってるかというと、この、P5 のですね、P5 の独立集合の中で一番左側の頂点を要素として含まないものっていうものですね。の集合と、この P4 の独立集合全体っていう集合の間に、ここに1対1対応があるということになるわけです。1対1対応、全端者があるわけですね。つまり、これらの総数は同じであるということがわかるわけです。同じである。ですかね。これ前回、かぜ上げによる証明、1対1全端者による証明ってやりましたけど、その通りですね。1対1があるので、同じになるわけです。いいですかね。という形になります。で、これが、その左側の、左端の頂点を含む場合の話です。あ、含まない場合の話です。含まない場合の話です。じゃあ、含む場合は、どうでしょう。で、含む場合は、どういうふうに思うかっていうと、今ですね、この P5 において、左端の頂点を含むとしてしまったら、この独立集合においては、この左端の隣の頂点ですね。この頂点。この頂点を、その独立集合に含めることはできません。独立集合の頂点同士は隣接していてはいけないからですね。ってことは何を考えるかというと、今ですね、この残っている部分、この右側ですね、この3頂点。この3頂点の部分を考えましょう。で、そうするとこれ3頂点も余ってる、残ってるのはこれ P3 になります。P3 ですね。3頂点からなる道が残っています。で、今ここにはですね、その3頂点からなる道の独立集合を全部書いています。いいでしょうか。で、実は、この間にまた1対1対応があると。なんでかというと、この P3 のですね、独立集合を作ったら、その左側にですね、左側にこの2つの頂点をまたこの戻してあげるんですけども、その時に、この一番左側の頂点を選ぶ。ってことをしてあげると、そっくりそのまま、この左側の状況はできるわけです。いいですか？で、一方、この左側の状況において、だから P5 においてですね、この、左二つの頂点を取り除くと、この右側の状況はできるという形になっているわけです。いいですか？ということなので、この、間に一対一対応があると、となります。つまり、この左側の頂点を要素として含むものと、この、を考えると、この P3 の独立集合の要素数が出てくるということになるわけです。ですか？つまり数としてはこうなると、P5 の独立集合の総数、ここですね。この左側に書いてあるものっていうのは P4 の独立集合の総数、上ですね。プラス P3 の独立集合の総数になると。これ場合分けしてるからプラスになるとですね。もう一度、前回言ったことをやると、ここ場合分けを表すプラスになっているということになります。よろしいですか？ということで、この P5 の場合、こういうふうな形で、かけて、これは何がいいかっていうと、P5 の独立集合の総数を計算しようと思うんだったら、P4 と P3 の場合が分かっていればよいと。だから、この数字がですね、小さいところが分かっていればいいっていうことになるわけです。いいですか？で、今はこれを P5 についてやりましたけども、これは、5じゃなくても、一般的に N でも同じことが言えるわけです。同じ考え方で。で、そうすると、まあ、今度ですね、PN の独立集合の総数は、PL-1 の独立集合の総数、プラス PL-2 の独立集合の総数という形で書けます。ただし、これができるのは、この下の場合にですね、下の場合に、頂点数を2減らすってことをやってますから、まあ、それができるのは、まあ、N が3以上の場合になるわけです。まあ、N が3以上の場合はそうであるということが言えます。
そうすると、まあ、全可式として書こうと思うんだったら、n が1と2の場合という、1の場合と2の場合は、まあ、初期条件、初項って言うんですかね、初項という形で、はじめに与えておく必要はあって、n が3以上の時だけ、この、全可式で計算ができるという形になっていくわけです。で、書いてみましょう。今ですね、an とその、して、グラフ PN における独立集合の総数を表すことにしましょう。で、そうすると、先ほど言った前のページに書いたのは、n が3以上の時には、AL は AN-1 プラス AN-2 というふうになるということですね。で、n が1というの時は特別扱いしておく必要があったんですけども、これ先ほど既に計算していました。n が1の時は2で、n が2の時は3という形になるということです。で、まあ、このような形で全可式が得られましたということになります。よろしいでしょうか。ですかね。で、これを解くっていうのは、いわゆる一般項を求める、閉じた形で、この AN という、数列の、その第 N 項を与えるってことは次回やるんですけれども、まあ、このようにまずですね、この全可式が立てられるってことが重要なので、それをまず今日はやりました。ここまでよろしいでしょうか。ですかね。はい。でですね、これは今、グラフ PN っていう、その道というグラフで、まあ、非常に単純な場合、先ほどの、格子の1段目だけを考えたっていうような形だったわけですけども、じゃあ2段ある場合、どうでしょうかと。で、それをこんな形で、やっていきましょう。ちょっとこれにはですね、名前は、まあ、あるんだけども、ちょっと名前付き、ややこしいんで、まあ、GN と書くことにします。だから G1、G2、G3 で、2段なんだけども、この、なんですかね、この幅っていうんですかね、幅何頂点あるかってことで、この添え字を書いているというふうに思ってください。いいですかね。で、今からやりたいのは、このグラフ GN における独立集合の総数を計算するということです。だから、まあ、全可式を立てたいということですね。で、そうするとですね、まあ、先ほどみたいに小さい時にやりたいっていうふうに思うと思うんですけど、ちょっとそれは飛ばしてですね。先ほどと同じように、なんだろうな、場合分けをしてみようと思うわけですね。で、そうすると、まあ、今こういう、まあ、この例は G5 なんですけども、G5 っていうのがあるときに、ですね、先ほどとの道の場合には、一番左側の頂点を、独立集合に含むか、含まないかっていうことで、場合分けをしました。で、それと同じように、じゃあ、ちょっと、まあ、どこでもいいんですけども、例えばこの左上の頂点ですね、ここですね。左上の端の頂点。さ、上端と言ってますけども、この頂点に着目して、ここをですね、含むか含まないかとか、これ場合分けするってことをしましょう。で、それぞれを数えてみるってことをします。で、じゃあ、この含まない方ですね。含まないものを数えてみましょう。これ含まないもの。で、そうすると、含まないものを数えるときに、含まないものっていうのは、その残りの部分ですね。残りの部分の、独立集合を全部考えてあげれば、それとの間に1対1対応があるということは、先ほどの3つの場合の、考え方と同じようにわかります。ですかね。ですね。だから、この左上端、左上端の頂点を除去してできるグラフの独立集合全体と、こう1対1対応があるということになるわけです。ですね。で、一方でですね、この左の端の頂点を要素として、含む、独立集合を考えると、そのような状況では、それに隣接している2つの頂点ですね。その2つの頂点は独立集合に含めることができません。で、そうする、なので、この3つの頂点を、この除去した、この残りの部分のグラフですね。この部分の独立集合を考えてあげると、そことの間に1対1対応があるという形になるわけです。いいですか？で、そうすると、ここまでのその、考察は全部正しいです。正しいんですが、一つ問題があって、何が問題かというと、先ほどのですね、道の場合には、なんかこう道があって、一つ頂点を取り除くとか、二つ頂点を取り除くってことをやって、残りの部分を見たんですけども、この残りも道だったんですよ。残りも道。だから、道の中に道があるっていう、その道自体のその再帰構造っていうんですかね。そういうものが使えたわけです。しかし、今ですね、この2段のこの形っていうのを見てみると、この取り除いた後の形を見ると、これはですね、
二段ではあるんだけども、そんな、なんか欠けてるわけです。なんかしっかりとこう長方形になってるわけじゃないわけですね。もう、なんかこんな感じになって、欠けている。ので、その、再帰的にですね、式が立てられないんですよ。で、それが問題です。ですね。小さくなったグラフが、この G、K っていう形をしていないわけですね。で、これで、まあ、終わってしまうと ダメなんですね。これでできないなと思ってると終わっちゃうんじゃないかというと、じゃあ、実はですね、この取り除いた形、これは何かっていうと、ちょっとその欠けてるんだけども、欠けてる部分には法則性があるわけです。この左上だけが欠けてる。で、こういう形になってるのは、じゃあ、そのようなグラフの独立集合の総数も一緒に数えてあげましょうっていうことをします。で、まあそういうことをしたいんで、このグラフに名前をつけてあげます。で、それをですね、HN と書くことにしましょうと。はい。だから、先ほどと同じように、この GN っていうのがあったんですけども、その GN のこの左上の端の頂点を、取り除いたもの。それが、HN です。だから、HN っていうのは、GN から、さ、上端の、頂点を、除去してできるグラフです。というふうに思いましょう。ということにします。で、これも、計算すると、一緒に。ですね。で、そうすると、先ほどの、この部分ですね。この部分の、考察は何を言ってるかっていうと、この GN の独立集合の総数を計算しようと思うんだったら、これが今 GN だとすると、ここに書いてあるその左側はこれは HN。下は HN-1 です。この1個取り除かれている。これ、1列と、一個取り除かれている。こういう形になっているので。だから GN の独立集合の総数っていうのは、HN の独立集合の総数プラス、HN-1 の独立集合の総数になっているということになります。で、ここに書いてあることですね。ですね。で、まあ、それ取り除けるのは、N が2以上の時ということになります。で、まあ、そういうような、まあ、全化式のようなものが出てくるんだけども、これはその HN の独立集合の総数が分かれば、GN の独立集合の総数も分かるという形になっているわけです。じゃあ、HN の独立集合総数を数えてみましょうということになります。で、そうすると、あれですね、同じことを考えるわけです。今、この HN っていうのがあってですね、それの、独立集合を数えるための、全化式っていうのを作りましょうということになります。で、じゃあここではですね、この左端、このはみ出ている、この頂点を含むか含まないか、ということで場合分けしましょうということにします。で、含まないとするんだったら、それをそのまま削除すればよいです。で、削除したグラフはこれです。ですね。これ HN ですか。で、そうすると、この、独立集合の間には1対1対応がありますということになります。ですかね。で、一方で、この、左端の頂点を含む場合を考えると、その、を含む場合は、その隣の頂点は独立集合に含めることができません。そうすると、残った部分があります。で、残った部分を考えると、残った部分の独立集合と、この左端を含むと HM の独立集合の間に、やっぱり一対一対応があるということになるわけです。いいですか？そうすると何がわかるかっていうと、この右側のグラフの独立集合の総数を数えて、まあ、足し合わせれば HN の独立集合の総数がわかるという形になります。で、そうするとですね、じゃあこの右側のグラフ、これ何でしょうって言われると、右側のグラフの上の方は何かというと、HN の左端が取られてますから、この列の数は N-1 になっていて、長方形の形してるんで、これは GN-1 っていうグラフになってます。いいですか？で、下のグラフ、これ何かというと、もともと N 段あ、N 列あったところから列が1個減って欠けてるので、これは HN-1 になります。いいですか？つまり、HN の独立集合の総数は GN-1 の独立集合の総数プラス HN-1 の独立集合の総数という形になるということになります。ですが、書いてありましたね。はい。ということになりまして、こういう式が得られると。だから、これもその、まあ、全化式もどきという形になっています。で、これは N が2以上の時に成り立つということになります。で、これでですね、実は全化式はできます。解けます。
まあ、こんな感じになります。BN を、この GN の独立集合の総数、CN を HN の独立集合の総数とすると、まあ、こんなような形で、今言ったことをまとめられますですね。BN が CN プラス CN マイナス1ですね。GN の独立集合の総数は HN の独立集合の総数プラス HN マイナス1の独立集合の総数。で、HN の独立集合の総数が GN マイナス1と HN マイナス1の独立集合の総数だったわけです。N が1の場合は、まあ、別個で数えます。まあ、こうですね。グラフとしてはね、これが、G1、H1 だったので、先ほどの、で、これは、そうか、これは P2 と同じ、これ P1 と同じなんで、先ほどから知ってるということになります。ということで、まあ、こういう式できるんですけども、実はこれはですね、解けます。ですね、これ、まあ、次回やるんですけども、まあ、なんでこれで解けるのかってことは、次回やることになるんですけども、まあ、これで十分になります。特には十分です。ですね。はい。ってことを、まあ、次回やっていきます。まあ、ちょっとじゃあ気分でいきましょうかね。CN を見ると、この、左辺は N で、右辺の方は N マイナス1っていうふうに、この数字が一つずつ少し下がっています。ので、だから、N をですね、N がこの1の場合、から順番にこうやって計算していくっていうふうにやると、この、下の方ですね。この CN はそれに沿って計算ができることがわかります。ただですね。で、そうすると、BN も計算できることがわかります。なんでかっていうと、CN を先に計算していれば、この CN がわかってるからです。ね。で、CN がわかってるので、で、CN マイナス1っていうのも、その N が、小さい方から順番に計算してますから、この BN を計算するときにはもうわかってると。ですね。だからこの両方とも分かっているので、そこから BN が計算できるという形になります。ということで、まあ、これによって、順番に、まあ、BN、CN っていうのは小さい方が計算ができます。だからプログラム書けます。で、プログラムを書けるだけじゃなくて、まあ、次回やる通り、この一般項ですね。この BN や CN がこの閉じた形で、一つの式で書けるってことも、次回やる通り分かりますので、それは次回やることになります。はい。では、ここまでで、組み合わせ構造の数上げの話は終わりになります。はい。ではですね、後半は、アルゴリズムの計算量の話をしていきます。まあ、ここで、ちょっと切れるわけですけども、いいでしょうか。はい。でですね、アルゴリズムの計算量の話をするんですけども、ですね、そもそもですね、まあ、こういうこと言うとまた怒られるかもしれませんけども、まあ、怒られていいんだけども、ですね、計算量って言葉は非常にですね、曖昧に使われることが多くて、私は非常に困ってるんですけども、ということなので、ここではですね、この授業では、具体的なものを数えるっていうことにして、その計算量っていうものを考えるっていうふうに話を、まあ、すり替えます。まあ、すり替えますっていうか、そういうものだとしてます。で、先ほど言った通り、計算量っていうのは、その計算ステップを、まあ、数えること、先ほど言った初めに言った通り、計算ステップを数えることによって、で、計算量っていうのが、まあ、定義されるんですけども、だからそれはその数えてるわけです。計算ステップを数えてるわけです。その数えるんですけども、何を数えるのかってことが往々にしてですね、明確になっていない場合があります。で、その話を突き詰めていくとですね、この授業はアルゴリズムの授業になってしまう。あるいはそういうことはですね、アルゴリズムの授業でやっているはずであることなので、ここで深入りはしないんですけども、で、まあ、その何を数えるのかってことを明確にするために、ここでは、この今、アルゴリズムをですね、Ruby 風のプログラムに書いてる、Ruby 風プログラムのように書いてる、まあ、疑似コードだと思ってほしいんですけども、この中でこのプリント A っていう部分があります。だからこれ実行するとですね、この A という文字が何個か出力されます。で、その A が何個出力されるのかってことを考えることによって、ここでは計算量っていうふうに言うことにしたいと思います。で、この A と、まあ、実際この A を出力するんですけども、まあ、その数っていうのは、このファンクトっていう、関数ですね。これを、まあ、何回呼び出すのかってことに対応しています。で、これはですね、再帰的なアルゴリズムです。単純な再帰的なアルゴリズムで、このファンクトっていう、関数をですね、中でこう2回呼び出していると。こういう形になっているわけです。で、n が2よりも大きいですね。n が2よりも大きいときはそういうふうにしていると。で、だから n が2以下の場合は、ここの部分は実行されないと。3行目から6行目実行されないということになります。で、したいのは、この、
タンクと N を実行したときに A は何か出力されますかっていうの、これを、N の関数として求めたいと。で、そういうことを大体その、計算量の解析っていうときにやってるわけです。ですかね。計算量解析の基本っていうのは、数え上げになるということですね。で、これはですね、この、アルゴリズム、あるいはプログラムをじっと見れば、全可式が作れます。ですかね。まず、N が2以下の場合。これは、この3行目から6行目行いませんから、この2行目のところで A を1つ出力して終わりになります。だからこれは、この時は1個です。1個。ではですね、じゃあ N が3以上、2よりも大きい時ってのはどうなのかっていうと、この時に全可式が出てくるわけです。なんでかっていうと、この最適呼び出しによって何個か出力されるからです。あ、で、その前にですね、これ実際やってみたんです。そうか。だからこれ、まずこれ、そうかそうか。これはですね、プログラムが書けますから、これ実行したんですね。で、こんな感じになると。こんな感じだ。で、先ほど言った通り、N が2以下の時はやっぱり1になっているということですね。で、N が3以上の時には1じゃなくて1よりも大きいんだけども、まあ、こんな感じの数列だとですね。で、先ほど言った通り、自然数列っていうのは何かを数えてるわけです。これ何度も言いますね。そうですね。ということで、まあ、この数列なんでしょうということになりますね。で、実際に、じゃあ、全可式を作っていきましょうということになります。で、こんな感じですね。で、まあ、全可式に向けて、この FN と言ったら、このファンクと N を実行したときに出力される A の数を表してしましょう。そうすると、先ほど言った通り、N が2以下の場合には、この FN は1です。ですね。で、そうじゃない場合は、どうなるかっていうと、まずですね、N が何であろうと、この2行目で A は必ず1つ出力されます。で、4行目と5行目で最適呼び出しが行われるんだけども、最適呼び出しの時のこの引数が、N-1 と N-2 になります。ですね。ってことは、どうなるかっていうと、式で書くとこうなりますと。N が3以上の時には、まず1回は出力されると。1個出力される。で、引数 N-1 として呼び出す時の、A の数。出力される A の数っていうのは Fn-1 になると。これはその F の定義ですね。で、N-2 の方が Fn-2 に対応するという形で、こういう、全可式が得られるということです。で、この全可式を解くことによって、このアルゴリズムがどれだけ A を出力するのかってことが厳密にわかるということになるわけです。よろしいでしょうか。で、まあ、これは単純な最適アルゴリズムだったので、まあ、こういうふうな形で、うまく、全可式作れました。でですね、まあ、世の中にある最適アルゴリズムとか最適プログラムっていうのはですね、まあ、こんなに単純なものであるとは、ま、限らないわけです。もう少し、ややこしいものもあったりとか、その引数がですね、一つだけが限らないとかですね、まあ、そういうこともあったりするので、もう少しですね、ややこしいことがあり得るわけですね。で、まあ、そういうことも考えて、よくある最適アルゴリズムの、解析をしてみたいと思います。はい。でですね、よくある最近アルゴリズムの例として、このユークリッドのアルゴリズムっていうのを扱っていきたいと思います。で、ユークリッドのアルゴリズムっていうのはですね、まあ皆さんご存知かなとも思うんですけども、まあ復習してみます。で、これはですね、A と B という自然数ですね、が与えられたときに、A と B の最大公約数を求める、返してくれるというアルゴリズムです。書きましょうかね。A、B の最大公約数を返す。で、最大公約数っていうのは英語でグレイテストコモンディバイザーこうかな、ちょっと図字間違ってたすいません。ってことなので、まあ、この頭文字を取って DCG、あ、D、GCD と呼ぶことが多いです。だからまあ、ここでもその GCD と書いてます。はい。でですね、どういうアルゴリズムかっていうと、まあ、ちょっと中身見ていきますね。A と B を、入力するんですけども、一応その、A の方が B 以上であるってことは、このプレコンディション、必ず要求します。必ず要求します。こうじゃない入力は考えないってことにします。考えない。
だから本来はなんかそのアサート文とかですね、まあ入れるのかもしれませんけども、そういうことはちょっとここでは煩雑な何度か書かずに、もう必ず A の方が B 以上になってるっていうことは仮定します。で、その時に、じゃまずこのプリント G します。で、今回この、何文字、この G が出力されるのかってことを数えるということをします。で、B が0だったら、まあ、0は自然数なのかとか、最大公約数を考えるときに0を入れていいのかとか、ということはちょっと問題はありますけども、まあ、アルゴリズムの動きの中でこれが0になることがあります。で、0だったらもう A をそのまま出すというふうにします。はい。まあ、これは、最大公約数はそういうふうに定義すると思ってください。で、そうじゃなかったら、B が0じゃなかったらどうするかっていうと、B と A を B で割った余りですね。これ A を B で割った余りです。ね、A を B で割った余り。を引数にとります。でですね、まあ、ちょっと注意は、B は必ず A を B で割った余り以上になります。はい。ので、この再起呼び出しにおいて、ここに書いてある、要件は満たす、要求は満たすということになりますので、まあ、これでちゃんと、再起呼び出しできるということになります。で、これで、アルゴリズムの説明おしまいです。で、これはですね、実際、正しく、この最大公約数を返してくれます。で、まあ、それはですね、正当性って言いますね。それは一応演習問題にしてますので、ちょっとそれは、まあ、やってみてください。はい。で、何かというと、この GCDAB を実行したときに、この G というのは何個出力されるか。ここですね、2行目のこの、ところで出力される G、何個出てきますかってことを考えたいと。で、これをですね、厳密に A と B に関する前化式を作るっていうのはですね、これなかなか難しくて、ちょっとやりたくないというか、まあ、ここでは、まあ、やんないのですけども、ちょっと、まず、状況を実際に実行してみてみます。こんな感じになります。ですね、B を変えずに A の方をザーッと大きくしていきます。こうやってみました。で、そうするとですね、これ A がですね、これすごく大きくなってくるんだけども、G の、出力されたこの G の数っていうのは、そんなに変わんないです。そんなに変わんないっていうのは、この A の方が大きくなったからといって、出力される G の数が大きくなるわけではないですし、むしろなんか小さくなる場合もあるし、ってこともあります。で、一方ですね、この数で見てみると、これどれも6以下です。6以下。高々6とかですね。高々6。だから別に言い方すると、A の値によって、この出力される G の数は決まらないで、B の数で決まるんじゃないかなっていうなんか気がしてくるというふうに思うわけです。実際かん、動かしてみると。じゃあ別のものやってみますね。これ、B、これ20にしました。これですね、A の方をどんだけ大きくしていっても、これずっとこれ3なんですね。こんなこともあるんですかね。で、先ほど言った通りですね、これ自然数列があったらですね、やっぱこれはその何か数えてるってことになるわけですけども、これ何なんでしょうとなるわけですね。で、だから、まずですね、だから、仮説。仮説、ちょっと漢字が合ってるかどうかわからない。仮説は何かっていうと、今考えているこのユークリッドのアルゴリズムの計算量は、B が支配すると。B によって決まると。まあ、こう考えましょうというふうにします。で、今からやるのはこの B に関する、前化式みたいなものを作っていくということを考えるというふうにしたいと思います。なんか A がどんだけ大きくても、まあ、構わないという感じですね。で、実際にですね、そういうふうな形で、まあ、こういう式を作ってみます。何かというと、今考えるのはこれ GM です。いや、上のはこれ、ユークリッドのアルゴリズムそのまま書いたわけです。で、GN は、何かというと、ですね、この、GCDAB を実行したときの、この出力される G の数なんだけども、その中でこの、ある範囲で MAX を取ります。で、どの範囲かっていうと、A は1乗だったら何でもいいです。A はその無限にたくさんのものを考えます。だけども、B の方は N 以下のものだしか考えませんよ、というふうにします。ですか。だから、ちょっと表で書いていいのかな。だから、その、取り得る A の値と B の値っていうのを表にすると、まあ、B は0あってかどうかわかんない。じゃあ、A12345、B12345 とか。こんな感じになりますね。で、例えば、
A を5にして、B を3にすると、何かこの、で、ここでその、なんか GCD、53か。53の実行っていうのが、なんかこの表の、この A が5の部分、B が3の部分にまたこう対応するっていう形になるわけです。で、ここで言ってるのは何かっていうと、N っていうのをなんかこの B のことで決めますと。で、これで言ってるのはどこを見るかっていうと、A は1以上で B は N 以下。だから B はここよりも左側。で、A は全部って言ってるんで、だけども A は B 以上じゃないといけないから、ここら辺ですね。ここら辺の領域ですね。ここら辺の領域にある実行を全部見ますと。全部見ます。全部見ます。で、その中で、この出力される G の数の最大値程度を見ましょうと。で、これその無限の領域を見てるんで、実際この最大値っていうのが定まるかどうかってことは実はわかんないんだけども、まあ実は、まあありますということになるんですね。だから、これ直感って書いてますけど、何かって、これは何を言ってるかっていうと、この B が N までしか大きくならないよと言った時の、この、アルゴリズム、GCD の、というアルゴリズムの、まあ、最悪値計算量っていうのも表しているものだと思ってくださいということになります。で、先ほど言った通り、まあ、その A の方では、あんまりこの、計算量変わらないので、まあ、これで、まあ、十分だというふうに本来になるということになります。ですかね。で、これをやります。これを考えます。で、これに対して、この GN に対して、なんだっけ、アルゴリ、全化式のようなものを考えていくということになります。わかりますかね。こんな感じになります。で、欲しいのは、この GL の上階です。ですかね。GN っていうのの、これはその、N を決めれば一つに決まる値なんですけども、これに対する、全化式を作るっていうのは非常に大変なので、それをなんか上から押さえるような、全化式を作っていきます。で、それで実際その GN の上階を求めるってことをしていきます。で、まあ、じゃあ GN は実際どんな感じなのかってことをちょっと、これもちょっと実験してみたので、こんな感じでしたと。で、これは何でしょうってことを言いますね。横軸は N です。で、縦軸は、出力した G の数ですね。のようなものなんですけども、で、ちょっと注意しなくちゃいけないのは何かっていうと、出力された G の数と言っておきながら何を書いてるかっていうと、この緑色ですね。緑色は何を書いてるかっていうと、この下の方書いてますけども、何かというと、例えばここら辺、例えばここら辺今これ3000ですけども、これは、3000の時にこのなんか、言ったりなんか値があるんですけども、それ何かっていうと、これですね。この N を3000として、それはこれは固定します。これ固定します。で、A の方を、1以上のところで、まあ、すべて動かすってことをするわけです。で、その時に、出てきた G の数の最大値です。それを書いてます。いいですかね。で、それはこういうそのみ、この緑のカーブのようにギザギザするわけです。先ほどあったように、その N が11の場合、じゃ、戻りますかね。N が11の場合は、それは多分6なんです。6なんですけども、20の場合はそれ3になるわけです。だから、なんかすごくこれギザギザするんですね。ギザギザするんです。この N の値によって。だけども、で、この赤いのは何かっていうと、今まで、例えばここまで、N3000 のところまで見た中での、この緑のカーブの最大値です。で、それが赤です。それが赤です。それが赤です。で、それが、ここに書いてあるものですね。この B のところは、N 以下に動かしてます。だから、ここまで行くところの全ての、N を見ていて、で、一番大きいところを取ってきている。ですかね。わかりますかね。で、先ほど定義した GN っていうのは、この赤い線です。この赤い線です。で、これを知りたい。で、そういうことになります。わかりますかね。わかりますかね。いいですかね。で、この GN を知りたい。これをやってきます。これをやってきます。いいですかね。で、こういうふうにですね、そのなんかその今までのところまでのマックスを取るっていうのは、計算量解析においてはよくやります。
よくやります。なんでかっていうと、この本当の N のとこだけの値を取ると、こういうふうにジグザグ、ギザギザしてしまって、それに対する、全可視機を作るっていうのが、難しいからです。単調性とかがないからです。だけども、こういうふうに今までの最大値っていうのを取るっていうふうな形でこの数列を作ると、必ずこの単調非現象ですね、強、えっと、広義、広義単調増加になります。この GN っていうのは。広義単調増加になります。これ、後からこれ証明しますけども、これ、広義単調増加になります。ので、そういうものは、扱いやすいわけです。このギザギザしてるものよりも。こんなそのギザギザしてる数列の一般項なんてなんか求められる気がしないですよね。だけども、まあ、こういうふうになんか、単調に増えてるものはもっとなんか扱いやすいかなっていう気がするので、で、実際そうなので、そういうものを考えるということにしたいと思います。だから、今までのマックスを取ることによって、広義単調増加化するっていうのも、一つ、なんだろうな、こういう計算量解析をするときの、テクニックというか、考え方として、有用なものになります。で、それを今からやっていきますと。で、この GN を考えると。で、今言った通り、この GN っていうのは、広義単調増加になります。それまず、補題 A として証明しましょうと。何かというと、GN と GN プラス1を比べたら、こういう不等式が得られると。GN は GN プラス1以下ですと必ず。ということは言えます。で、なんでかというと、これ証明ってありますね。で、先ほど言ったみたいに、これ最大値取ってるからっていうことになるんですけども、ちゃんと証明しようとしています。そうするとですね、まずこれ、最大値どっかでこれ取ってますから、その最大値を取るような A と B を考えます。GN イコール GCDAB の実行で出力される G の数となるような A と B を考えます。わかりますかね？ この最大値これ達成されてますか？その最大値を達成するような A と B を考えます。で、そうすると、その A と B において GN っていうのが、このイコールで GCDAB の実行で出力される G の数となります。いいですか？この AB において、この GN が達成されるとしたわけですね。で、そうすると、何かというと、この A と B っていうのは、1以上 N 以下っていう、条件を満たしています。で、満たしていますので、つまりこの B っていうのは、N プラス1以下でもあるわけです。ですかね。よって、B は N プラス1以下でもあると。ですか。で、そうすると、A プライムとして1以上、B プライムとして N プラス1以下のものをすべて考えて、GCD A プライム B プライムの実行で出力される G の数っていうのを考えて、それのマックスを取ると、この不等号が得られます。ですか。なぜかというと、A、B というのは、A は1以上であり、B は N プラス1以下であるから、この、マックスを取るときの、この範囲に、この A と B ってのが含まれてるわけです。ですか。だから、ここで考えてる最大値以下に、この数はなります。まあ、それはその最大値っていうものの定義なわけです。ですか。で、そうすると、この真ん中に書いてあるこの式っていうのは、これは G と見ると、この GN の定義の N の部分を N プラス1に変えたものだということがわかりますから、GN プラス1が得られると。つまり GN は GN プラス1以下であるという結論が得られますということになります。いいですかね。まあ、これはその最大値っていうのを扱うときによく扱う、よく行うような論法です。まあ最適化とかでですね、よく行う論法ですね。この最大値を達成しているものを考えて、それを使って、論じるという形です。で、それやってみました。で、まあこれ単調増加ですっていうこと、広義に単調増加ですということが言えました。で、次にですね、じゃあ、全可視機を作っていこうと思うんですけども、次のような重要な、補題があります。何かっていうと、この、A mod B っていうのを取ると、それはですね、2分の A 以下になります。ですね。まあ、ちゃんと言うと、自然数 AB、1以上です。1以上の AB に対して、まあ、A は B 以上であるときには、A mod B ですね。先ほどのプログラムの書き方で言うと、A%B ですけども、これはですね、必ず2分の A 以下になります。で、このですね、記号ですね。この下に、この、半括弧がついている書き方。X 書きましょうかね。これ何かっていうと、X の小数点以下を切り捨てたもののことを言います。ですかね。
で、似たものにですね、この、上に、こう、つけたものってのがあって、これはですね、X の小数点以下を切り上げたものです。ちょっと例を書くと、1.4のこの切り捨ては1ってことです。1.4で切り上げたものは2と、こうとなります。ですかね。で、これは、切り捨ての方です。ですかね。切り捨ての方です。はい。よく日本人、四捨五入、主席、まあ、日本人だけじゃなくて、いろんなところで四捨五入ってことをするかもしれませんが、四捨五入を表す記号はですね、あんまりないというか、まあ、広く使われるものではないので、まあ、こういう形だと思ってください。はい。で、ここは、そう、切り捨てを考えることになりますね。で、A mod B、A を B で割った余りっていうのが、二分の A の小数点以下、切り捨て以下であるということを、今から使っていきます。ちょっとすいません。ちょっと、咳払いをします。はい、すいません。で、それでですね、これ証明していくんですけども、どんな感じかっていうと、まずですね、この A mod B、A を B で割った余りっていうのがあるんで、これちゃんと書いてきます。でですね、で、それはこういうふうに書きますね。A イコール B キュープラス R であるとします。これは何を言ってるかっていうと、A を B で割った余りが R で、小が Q ですっていう、そういう書き方ですね。で、このような書き方は1に、この R の範囲が0以上 B 未満であるというふうにすると、このような書き方っていうのは1に決まります。まあ、それがその、割り算の規則っていうふうに言われているものではあるんですけども、それ決まります。だから、この時点において R っていうのが A mod B になります。いいですかね。あ、これ書いてありますね。すいません。書いてありました。書いてありますね。いいですかね。で、これを使っていきます。これ、で、使うの、もうこれだけです。これだけです。これだけです。で、倍掛けがあります。あ、まず、倍掛けの前に。A は B 以上ですから、この小は1以上です。小は必ず1以上です。ですね。そうね。で、もう一個。あ、で、これ倍掛けをします。B が、この2分の A の切り捨て以下の時と、そうじゃない時で倍掛けします。で、こうすると、ま、の時は何が言えるかっていうと、R っていうのはそもそもこの B 未満ですね。で、この仮定から、B は2分の A 以下ってなるので、ここのとこ、これから、R は、2分の A の切り捨て以下という、こういう結論が得られます。この結論これと同じですね。A mod B は R と同じだから。ですね。ただ、この場合はこれおしまいです。じゃ一方で、B が2分の A よりも大きい場合、これ考えます。で、この時っていうのは、今 R を見ると R っていうのはこれですね。これだから、A-BQ になります。ですかね。で、Q は1以上ですから、この BQ は、B 以上になります。BQ は B 以上ですね。いいですね。BQ は B 以上ですね。合ってますよね。だから、これ引き算にすると、逆向きの不等号になります。いいですね。はい。で、あ、ちょっと消えなかった。まあ、消したかったんですけど。で、それでですね、B っていうのは1以上ですから、じゃなくて、B は2分の A、よりも大きいですから、この B のところを2分の A に置き換えると、この不等号が得られるとなりますね。で、そうするとここは、A マイナス、2分の A の切り捨てになってますけど、これはその2分の A の切り上げと等しいです。まあ、これはですね、演習問題になってます。まあ、これ簡単に証明できます。ですね。ということで、R は2分の A の切り上げよりも真に、2分の A の切り上げよりも真に小さいということになります。ということなので、切り捨てをつけると、これは、まあ、等号がつくかもしれないということになって、あ、ちょっと待って、これなんだ、これは。切り捨てにすると等号がつくかもしれないけども、この欲しかった式は得られるということになります。いいですかね。だからどちらの場合でも、R というのは、2分の A の切り捨て以下になるという形で証明が終わるということになります。よろしいでしょうか。はい。で、この補題 B ですね。先ほどの補題 A っていう、広義単調浄化性と、この補題 B を使っていきます。はい。で、もう一度ユークリッドのアルゴリズムを見ましょうと。
で、今ですね、GN に対する、まあ、前科式を作りたいっていうふうに言ってたので、それを考えましょうと。じゃあ、先ほどのその補題 A の証明の時と同じように、この GN を達成する A と B を考えましょう。だから GN イコール GCDAB の実行で得られる G の数となるような AB を考えましょう。そういう AB あるわけです。最大値取ってますから、その最大値を達成する AB を考えます。で、その AB についてちょっと、導出をしてきます。今これ、その定義を、その AB の定義を書いただけです。ですね。で、そうすると、今ですね、ユークリッドのアルゴリズムにおいて、1ステップ進めるとどうなるかですね。1ステップ進めるとどうなるかっていうと、まず必ず G を出力します。で、G を出力して、その後に条件分岐があります。ですね。条件分岐を見ますと。で、今、で、条件分岐で、すいませんね。この下の方ですね。下の方に行く場合だけ考えましょう。だから B は0じゃないとします。B0 じゃないとすると、こういう形になるわけですね。この、A が B に変わって、B のところが A モッド B に変わるわけです。よろしいですか？で、ここ考えましょうと。ここどうなるか考えましょうと。で、ここで場合分けがあります。で、この時点でですね、もうすでにこの A モッド B が0になっていったら、ここで、この実行が終わります。実行終わるんだけども、もう一個だけ G は出力します。ですよね。A モッド B が0の時には実行終わるんだけども、再呼び出しはしてますから、1プラス1で、この GN っていうのは2になります。ですか？で、そうじゃない場合、この A モッド B が0じゃなくて1以上の場合、あ、ですね。A モッド B が0じゃない場合が次のページで、ここから続いてきます。で、その時にはもう一回、再呼び出しは必ずするということがわかります。ですね。で、この時ですね。じゃあ今の場合、今、A モッド B は0じゃない場合、もう一回必ず再呼び出しますので、1プラスされて2になって、で、もう一回再呼び出しすると、この A モッド B が前の部分に来て、後ろの部分は B をモッド A モッド B しますね。これですね。ですかね。こうなります。で、このような、再呼び出しになるわけです。で、ややこしいですね。で、この B モッド、A モッド B って何でしょうってことを考えたいわけです。で、これは、A モッド B が何であろうが、これっていうのは、先ほどの補題 B から B モッド、A モッド B は2分の B の切り捨て以下になります。先ほど書いていたのは、A モッド B は2分の A 以下ってこういうことでしたけども、だからこの A が B になっていて、B が A モッド B に変わってるだけですね。で、そうすると A の部分は B ですから、右辺は2分の B になると。こういう形です。で、これを使いましょうと。で、どう使うかっていうと、こう使いますと。今ですね、ここの部分を見るんですけども、ここの部分とここに書いてある式を比べます。ですか？で、これ何かというと、この GCDA'B' 実行で出力される G の数をある範囲で最大値取ってるんですけども、A' は1以上という範囲を取ってます。で、B' は2分の B の切り捨て以下っていう値を取ってるというふうにします。ですかね。で、そうすると、A モッド B は1以上で、A モッド B っていうのは、ここに書いてある通り、下の、中に書いてあるように、2分の B 以下なので、この範囲ですね。この範囲に入って、この A' とか B' として、この2つの値っていうのは取り得るわけです。取り得るわけです。だから、この最大値を、考えるときに、ここに書かれている値っていうのは出てきます。出てきます。そのループの中で。ループの中で出てくるんだけども、これ最大値取ってますから、他のところでこの最大値達成される可能性があるので、こういう不等号が出てくると。ということになります。いいですか？これ、先ほどのその補題 A のところの証明の論法と同じです。ですかね。で、そうすると、ここのところに書かれている式っていうのは、この式ですね。この式っていうのは G の定義を思い出すと、これは G の、2分の B っていうふうな形の添え字がついたものに、等しいです。ですかね。ということで、これは2プラス G の2分の B 切り捨てという形になります。いいですかね。はい。でしょうか。で、今、ここのですね、B を考えるとき、この B は N 以下っていう、条件が初めからついていたので、ここの、2分の B の切り捨てっ
ていうのは、2分の n の切り捨て以下になります。で、補題 A を使うと、ここは2プラス G の N2 終わったもので、ここは補題 A ですね。広義単調増加性です。という形の、式が最後に得られます。で、それ次のページです。こうですね。次のページ、こうですね。はい。という形で、GN と G 二分の N に対する、関係が分かりました。ただし、ここで分かった関係は、この不等式です。ですね。という形で、最終的に、こういう、式が、どちらの場合でも得られたと。どちらの場合でもっていうのは、場合1、2でもどちらの場合でも得られたとなります。で、これは N が1以上の時にこう得られたということになります。どちらの場合でも何かっていうと、ここの A モッド B が0の場合も0じゃない場合もということです。0の場合は何だったかっていうと、GN イコール2でした。で、これは、2プラス G の2分の、あ、2分の N 以下ですから、これは正しいと。どちらの場合でも、どちらの場合もこれ正しいということになります。はい。ということで、こういう式が得られたということになりますね。で、これが得られた式になります。で、まあ、ここではですね、これ全化式っていうふうに言ってるんですけども、これ、不等式なので注意してください。だから、不等号がついているものを全化式と呼ぶべきなのかどうかってことは、ちょっと、異論もあるかもしれませんけども、まあ、ここではちょっと全化式と呼んでしまっています。はい。で、n が0の時には1。まあ、1回で終わるから1。で、1乗の時には、こういう不等号が得られると。で、ここからですね、実際、まあ、ちょっと、次回の、予告すると、予告。これは何がわかるかというと、実は GN っていうのはオーダーログ N だってことがわかります。で、これ、次回証明してきます。だから、なんだっけ、ユークリッドのアルゴリズムの、計算量は、まあ、オーダーログ N であるっていうふうに、いうことになるんですけれども、これはその次回どのようにここから導出するのかってことはやっていきます。で、まあ、オーダー記号っていうのもちょっとまあ出てくるかもしれませんので、忘れてる人はですね、ちょっと復習かなんか知っておいていただけるといいかなっていうふうに思います。はい。で、最後にですね、ちょっと未解決問題というか、こういうものがあるので、ご紹介します。これは、コラッツ予想と呼ばれているもの。で、こういうようなアルゴリズム、あるいはプログラムを考えます。これ何かというと、まあ、これ N っていう、これ自然数で、まあ、これはですね、N は1以上だとします。1以上の自然数だとします。自然数は整数ですね。だとします。で、この時にこれ何するかっていうと、まあ、その N 自体を、プリントするっていうのがあって、で、その次に何があるかっていうと、N が偶数であるか奇数であるか場合します。だからこっちはこれは、N が偶数の場合で、下が、奇数の場合ですね。ちょっとすいません。あ、いいですかね。はい。N が偶数の場合と奇数の場合で場合します。はい。で、それでですね、N が偶数の場合には、これですね、N を半分にして再呼び出しするとします。で、n が奇数の場合には、n を3倍して1をプラスするということをします。で、これで、これはですね、止まりません。止まりません。ずっと、これ、ぐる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 、その再呼び出しが、続きます。で、例えばですね、じゃ、やってみましょう。時間があるやつやってみましょうね。じゃ、例えば n が20の時に、何が起こるかっていうと、まずこう20が出力されます。ここでですね、20が出力されます。で、次に、これ、20は偶数ですから、次の呼び出しは、2で割って10の場合ですね。10になります。で、10出力します。で、10も、偶数ですから、また2で割ります。で、2で割るとこれ5になります。で、5になったらまた5を出力します。で、5は奇数ですから、3×5 プラス1をします。3、5、10と、だからこれ16になります。ですかね。で、16を出力します。16出力したら、次、16を、2で割ると8になりますと。で、8を出力します。で、8の後は2で割ると4を出力しますと。で、4の後は、2で割ると2が、2を出力しますと。で、2を割る、で割ると1が出て、これ1が出力されますと。で、1の後は4を出力しますと。こんな感じですね。で、4の後は2。あ、違う、4を出力した後は2。で、2を出力した後は1。こんな感じで、
一旦ですね、この1を出力してしまうと、あとはこの421、421というのはこうずっと続いていくと、こういう形になります。で、予想は何かっていうと、予想は何かっていうと、任意の n に対して、どんな n から始めても、このコラッツ n っていうのは必ず1をどこかで出力すると。で、この421の中に無限ループに突入するという予想です。で、これ未解決です。でですね、これは本当に未解決で本当にまあ困ってしまうんですけども、n が2の68乗以下の時は正しいと分かっている。ですね。困っちゃいましたね。だからまあここまではですね、まあ、頑張って計算したって感じですね。頑張って計算したって感じです。で、頑張って計算したって感じなんですけども、まあ、そこまでしか分かってないっていうことでもありますし、なんか一般的にですね、こういうふうな、なんかその、なんだろうな、単調性のないもの。このなんか引数が増えるもの。こういうようなですね、数列というか、こういうものに対する、こういうアルゴリズムをですね、解析するっていう、術をですね、我々あんまり持ってないんですよね。で、それが非常にまあ困ることで、まあ、これはまあ、コラッツ予想、これ数学の予想ではあるんですけども、まあ、そのプログラムとかアルゴリズムの解析っていうものに、非常にその深く関わってる問題なわけですね。こういうふうに、もう一度言うと、この引数が大きくなる場合に、どのようにこういうプログラムを解析したらいいのかってことは、あんまりよくわかってない。一般論ってあんまりない。と思うんですよね。ということもあって、こういうものを、まだよく分かってないということになっています。まあ、あんまりこれについて、皆さんが研究することがいいかどうかちょっと分かんないんですけども、でもまあ、興味があったら、いろいろと調べていただけることもできるかなというふうに思います。このページに、どんな感じなのかっていう、現状が載っていたりします。はい。ではですね、まとめをしましょう。今日ですね、全化式を立てるってことをしました。で、次回、以降ですね、はこの全化式を解くっていう話をしていこうと思います。で、その全化式を立てるっていうところで、まず組み合わせ構造の数え上げ、特に今日はですね、グラフの独立集合の数え上げ、総数を数え上げるって話をしました。で、それは統計力学から来てるんだっていう話もちょっとご紹介しました。で、二つ目の話はアルゴリズム計算量の話。ね、特にその再帰アルゴリズムとか再帰プログラムの計算量の、見積もりというか算定の話をしました。アルゴリズムの計算量解析の基礎は数え上げなので、皆さん、計算量解析をするっていうときには、その実際その数え上げをしてるんだっていう立場を忘れずにいてください。はい。では今日の講義はこれで終わりになります。ありがとうございました。